しかし、元気ちゃんも、はい、ね、うまいことをこう人生を生きておりますけども、うん、そうですね、生かしてモテるというかね周りの方々に最近瀬戸口寂聴の本読んだいうから、うん、もうそれが今もうだんだんこう洗脳されてきてるわけ、ね、人はね、うん、自分だけでは聞けませんわ。逆にその駆け込み寺にその彼女が駆け込みたいな何人かいとるんちゃいますか俺が。でもまあ思うわ今あの藤田、俺ここにいる楽屋話メンバーおるやんか、はい、聞いたんよ、うん、な、楽屋話メンバーだっていつも出てくるやん、うん、で聞いたらお前らに聞くけど、はい、職務質問ってお前らされることってあんのって聞いたら、うん、ほとんどのやつが職務質問の経験ありやん、あ、うん、黒い中尾、うん、小則、うん、藤田、うん、ほとんどあんねん、うん、群を抜いて一番多いのこの男らしい、あ、うん、職務質問俺ないやろ、鍋ある、僕ありました、僕ありましたよ、うちの息子生まれた日に職務質問されて、えらい目合いましたよ、ポケットにへその入れてる時にえらい目合いましたもん、いやそんなんありますけど、まああんまりないじゃないですよ、俺職務質問1回もないで、まだほんまですか、だってこう職務質問されても走って逃げれますもんうち殺されましたよそれ、みんな経験あるんや、僕もありますよ、ピチニアある、俺ないない、俺ピチニアないやん、だって、うん、ものすごいなんか恰幅がいいし、あの絶好調ですもん、お兄さんは肌つやエイジな、お兄さん絶好調、ピチニアあるでしょ、ね、やっぱあるやっぱ芸人で40超えるともうすぐ職務質問率、藤田なんかごっつあんねんな最近、あ、あります、おうん、黒いなんかしょっちゅうやろ、しょっちゅうしょっちゅうやわな、うん、あ、なんて聞いてきはん職務質問で、いやだからその、まあ言いましたけど西表島行って、うん、ど田舎でされるんですよ、西、ね、表島で、はい、チャリンコのポリが U ターンして帰ってきて、うん、どっから来はったんですかって、いや大阪やけどって、うん、何しに旅行に決まっとるやないかい、あ、おちゃうかって言うたら、お仕事はって言うんですよ、一応芸人やってますそういう時は一応って言うの、それとも芸人ですっていうの、どっちの、いやなんかもう一応って言いました、一応なの、ええー、ってなって名前、生年月日、それをまた無線で問い合わせたんですよ、ほらなんか言うたら、あの前科ある人間とかそういうね歴がある人間すぐ分かるんで本部でこの芸人大百科の見ながら芸名とか出てくる乗ってませんね。いやいやいや、のあたったとか、もともとね、これなんとかダックスープで漫才やってて、大滝エージェンシーから正直芸能、今相方が直行で R1 出て、あー、おったーこれこれやーみたいな、これやーって見つけたーっていう、相撲の番付でちっちゃい下の方にあるちっちゃいやつ、もう見えへんような字ですね、あれや、いやいやされたとかね、もうあれも一発で分かんの、ほんならどうぞって言われるの、いや、あ、OK ですって言われる、はい、ほんでとりあえず職務質問、僕思うんですけど、うん、あの持ってるもんとか調べれます、うん、ここ持ってるもん、大麻とかあのあれやろ、うん、ナイフとか持ってたらあかん、そうです、うん、抜き打ち検査みたいなもんやろ、そうです、うん、だからそれもおまわりさんは触らないですよね、うんうん、自分出せるんです、ああせやせや、それや、いやそうですよほんまに、自分からこうなんかポケットの中からそうそうそう、だからその時に僕へそのを入れてましたティッシュにくるんだ切り立てろあくらもうアウトですよ、そんなのアウトですよ、なんか変な事件あったんですよ、まあ、猟奇的な事件があったところで非常線張ってるとかやったからブブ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 開けてくださいと開けたほんまにへその血がちょっと出てるような俺それをライトで照らしとるから余計生々しいですよねこれは何なんですかよって若い人が、いやそれ怖いのね、あれ、あれされるんですよ、自分でやらなあきません、自分であれも法的にね、お前さんは触ってダメなんですね、そうそう、あと前な日本橋でね、そろそろ彼女の機嫌ちゃんとやらなあかんから言うて、うん、料理作らなあかんって包丁買いに行ったら後ろから肩叩かれたんやろ、私服の警官ですわ、道具屋筋道具屋筋で包丁見てたら、はい、でええの買おうかな思うて、高いですよ結構で8000円とか1万3000円とか、どうしようかなと思って、うん、トントンってやられて、何してるんですかって、包丁買うてんねん、ちょっとこちらにって言われて、このおまわりさん2人私服ですよ、何してるんですか、だから包丁買うてんねや、何のために、あのな料理してんの俺あほんなら店の方が不審や思ったんですよ、ずっと僕20分ぐらい包丁見てるから変な人来てる言うて通報されて、ほんで制服のお巡りさん来ないんですよね、あ犯罪じゃないから、だから私服が来てトントンってやられて、あ通報だ、通報されたんです、なんでかな思ったらさあ通りすがりの私服なんかいないですもん、せやな、ね、呼ばれてきてんねや、そうです、通報しとったらしいですね
チキンを切れ切れ刻もうとしてんだよみたいな、おめえのようなな、みたいな。一気にいかれるよね。ちょっともう、はい。ちょっとおいでって言われますね。あのね、この間も新横浜でやられましたよ、職務質問。新横浜で、はい、駅で。はい。あの、矢沢見に行ってて、あの、日産スタジアムに、お帰り。品川まで行こう思ったんですよ。ほんなら、あのね、やっぱ混んでる時ってすっごい多いですね、お巡りさん。私服の。ほんで、新幹線の切符かも並んでますやん。ほんなら、なんか、ちょっと言われて、何でやねん言われるの。ほんなら、あの、行ってはったんですかって言うから、あ、そうですけど、って。何って言ったら、いや、どちらの方から、いや、大阪の方ですけど、どちらまで、品川までホテル取ってるんで、お名前はって言われて、いや、宮崎元樹です。また、芸人なんか、本部で。職業。前、また来ましたか、前は課長さん以来やわ、木田君。みたいなこと言いながら。されましたよ。あのね、カバンの中身とか調べられて。なんか知らんけど。だからなんか、同じような風情の人が悪さしたんですって。あの、駅構内で。で、それで、ひょっとしたらって言われて、ジーパーの T シャツのこんな帽子かぶってサングラスっていうので、風情が似てる。自分じゃないの？むちゃいますわ。僕じゃないです。え、変なのはいつも入れてないんや。え、入れてないんだな、変なものって。ないですよ、いつも健全なバッグですよ。ナイフみたいなも入れへんし。あ、でもだからあれも刃渡りのセンチ超えたら競技ですから。あ、当たり前のあれは。何本までは OK の。はい、何センチまで。刃渡り7センチだからなんかあるんですよ。それ超えたらもうあの普通に持っとっても危険物になるわけ。はい、そういうのがあったりとかね。はい、色々なんか法律ってうっとしいですね。でもその度に法律を学んでいくもんね。勉強になりますね。いやいや、でもまあまあほんまもうお巡りさんもでも大変ですからね。そうやそうや。でもお前は、でもお巡りさんでもそうやってドーンって聞きに行ったらやっぱ当たってんやろうな。そうなんですよ。勘みたいなのあるね。やっぱり目つき。でもやっぱり昔亀岡龍太郎さんが言ってたけど、俺が22歳の時にある番組出た時に龍太郎師匠に、あの、売れる芸人って師匠分かるんですかって。分かるよって。うん、なんで、どこを見てどう分かるんですかって言ったら、あんな人殺す目つきしとんねんって言って一言言わはったんや。もうあれ未だに覚えてるもんね。で、芸人辞めたらその目つきがなくなんねん。なるほど。あれ龍太郎師匠言うたはったで、やっぱり目つきが違うね。目つきや、人殺す、人殺すような目しとんねん。ほんまに殺さあかんで、でも人殺すような目つきしとんねんって言うてたね。おかしいな、いつ売れてもええんだよ。兄さん、どういうことやねん。未来からやってきたんだ。未来も大スターになってね。だからめっちゃお金儲けてタイムマシーン開発してここへ集めた。何や、来たんや。時々帰ってんの、時々向こうへ。楽しい、今さ楽しんでる。今めっちゃ楽しんでんねん、もう一人の自分は。ほんまもうあんねや。未来から来てる。20年後ぐらいから来てる。中途半端な20年って。20年後。バックトゥザフューチャーでもね、あれ20年前に帰った。20年前ですかね。20年楽しいね。知ってる人がなんかちょっと若いからおもろい。おもろいやろ。俺らこんな若いんや、こんな若いんやが。森脇健二さん見てほんま今も走ってへんのにみたいな。みんなそれぞれ見ながら思ってんね。一人だけ今楽しんでんやな。未来から来たら。たぶん楽しいですよ。もう、それはもう。でも楽しいです、毎日、ほんまに。分かってるよ。楽しい。分かってるよ。ハッピーな毎日。ありがとうございました。言い聞かしすぎや。俺楽しいな、俺楽しいよ。そないぐらいはやってないよ、みたいな。